Britannica English writes about Marduk as follows. Marduk in Mesopotamian religion, the chief god of the city of Babylon and the national god of Babylonia, as such, he was eventually called simply Bel or Lord.Originally, he seemed to have been a god of thunderstorms. Again, originally, he seems to have been a god of thunderstorms. A poem known as Enuma Elish and dating from the reign of Nebuchadnezzar the First, 1119 to 1098 BCE, relates...Marduk's rise to such a preeminence that he was a god of 50 names, each one that of a deity or of a divine attribute. After conquering the monster of primeval chaos, Tiamat, he became lord of the gods of heaven and earth. All nature, including humanity, owed its existence to him, the destiny of kingdoms and subjects was in his hands. Marduk's chief temples at Babylon were the Esagira and the Etemenagi, or a ziggurat with a shrine of Marduk on the top. In the Esagira,The poem Enuma Elish was recited every year at the New Year festival. The goddess named most often as a consort Marduk was Zarpanitz. Britannica 英語版は次のように書いています。バビロンの主神にして50の名前を持つ神、それがマルドックです。サンダーストーム、つまり雷鳴と豪雨の神として知られています。繰り返します。雷鳴と豪雨の神として知られています。人間、私たち人間が存在するのはマルドックのおかげだったと言われていました。マルドックの叙事詩、エヌマ・エリシュは、毎年、新年を祝うために、バビロンで声高く朗読されていたと言われています。ヒロシ・ハヤシ、ハメマ・シティ・ジャパン、ノーベンバー・ザ・テンス、2022。
The thunder you are about to hear is the thunder that entered my video on November the 30th, 2019. It's a thunderclap that I don't remember at all. これからお聞きいただきます雷鳴音は2019年11月30日に私の動画の中に入り込んできた雷鳴音です。私には全く身に覚えのない雷鳴音です。になるわけです。この地区の人たちが私たちに今は絶対いませんね。これは、ね、支配、一つの島を取るのに、支配するのに、二つの今すら勢力が同居するということはありえないわけですよね。まあ、要するに世界の神はそうして一つの一本にまとまっていくということになります。ですから日本の、ね、神話もね、いわゆる、まあ、シュメールの神話並びに、エジプト神話と、まあ、王徳ということになるわけです。この地区の神は確かにないわけです。今は絶対いませんね。これは、ね、支配、一つの島を取るのに、支配するのに、二つの今すら勢力が同居するということはありえないわけですよね。まあ、要するに、この地区の神は確かにないわけです。今は絶対いませんね。これは、ね、支配、一つの島を取るのに、支配するのに、二つの今すら勢力が同居するということはありえないわけですよね。まあ、要するに、世界の神はそうして、It was on November the 30th, 2019, when, in the video I published, there mixed in a sound of a roar thunder that I didn't expect at all. Just a sound of thunder with heavy storms following. It sounds like that, or I can't say it wasn't. It was loud enough todelete out my voice, and this thunder was followed by a sound of rain. Let this be sound of rain A. So heavy storm peals. And then, but about 2.5 years later, it was on June 18th, 2022, when the sound of rain was again mixed into the video. Let be this sound of rain B. So heavy storm peals. So, no matter how many times I listen and compare, and I have found rain sound A and rain sound B are the same or exactly the same. I hereby confessThat I, Hiroshi Hayashi, have experienced two heavy storm rainfalls incidents on September the 26th, 2016, and in the following month, on October the 28th, 2016, I have experienced two strange incidents. I mean, I have experienced two heavy rain incidents.The sound of those two heavy rains was so heavy that it wouldn't be an exaggeration to say the heaviest in my life. It sounded like large beans hitting a bamboo basket, and it sounded like dozens of bamboo baskets stacked on top of each other.I'm sorry, but I don't know any proper English words to express or describe it than to say the heaviest in my life. I refer to those two experiences as the heavy rain incidents. However, I have written about these incidents many times before, so I will omit it here.The problem here is that the sound of the heavy rain, which mixed into my video on November the 30th, 2019, and rain sound A,
were very similar. I mean that I have no evidence of these two heavy rain incidents in 2019. Then I can't say more than that these sounds of peals of rain are the same. As for the two heavy rainfall incidents in 2016, it was a mechanical sound, as I later determined. At the time, I explained to my wife like this. It sounded like a soybeans being hit against a bamboo basket, I explained. And I realized later that it was clearly different from the sound of natural rain. The sound of the rain that I heard in these two heavy rainfall incidents was a sound that was like a synthesized by something like CG. However, the sound of the rain on November 30, 2019 was special. The volume of the sound was so heavy. That's why I later positioned that the incident as a thunderclap incident. And this time, on June 18, 2022, when the sound of rain mixed into the video diary again, it's a sound I never expected at all. And moreover, rain sound A and rain sound B are too much similar to each other. And now, after this incident, for the past 2.5 years, I have searched for the cause why, but I don't know yet why. I have no idea how and why these sounds mixed into my videos. However, since the sound of rain sounds like a synthetic sound, I think that it is a synthetic sound, or electronic sound, or electronic noise mixed into the microphone. Nothing can be explained about these sounds. Then, please have a listen to them and judge what they are now here in this video. Thank you very much.2016年9月26日、そしてその翌月の10月28日のこと、私は2回の豪雨事件を経験しています。それら2回の豪雨の音は、大の字を数個重ねても大げさでないほど大豪雨の音でした。大粒の豆をまるで竹かごにぶつけるような音でした。そしてその竹かごを何重も重ねたような音でした。ザザーというような音ではありませんでした。ガガーンというような音でもありませんでした。バリバリ、バリバリ、バリバリ、バリバリというような音でした。私はその2回の経験を大豪雨事件と位置づけています。というのも、その2つの朝において、雨は一滴も降ってはいなかったからです。が、その事件については何度も書いてきたので、ここでは省略させてください。ここでの問題は、その時の豪雨の音と、まあ、それを雨の音 A としておきますが、大変よく似ていた雨の音が、その後事件として起きたからです。と言ってもですね、その2回の大豪雨事件については、音というにはですね、録音でもしない限り比較できないということになります。が、私はその両者の音は特徴が一致していたと判断しています。そしてその2016年のあの2回の大豪雨事件について言うなら、それは後になってからそのように判断したわけですけれども、大変機械的な音だったように思います。当時、私はワイフに次のように説明していました。
竹かごに小豆をぶつけるような音だったと。そしてそれも後になって気がついたことですが、自然の雨の音とは明らかに異なっていました。その2016年の大豪雨事件で聞いた雨の音は何か CG のようなもので合成されたような音だったということです。で、その後2022年の6月18日になるまで私は同じような音を2回聞いています。そしてそれらの2回の音はですね、私のビデオダイアリーの中に混ざり込んでいました。で、その話に今日は話を続けたいと思います。で、その音がですね、2019年の11月30日にですね、私のビデオダイアリーの中に またまたって言ったらいいのかな、混ざり込んできました。第一に、音の大きさが違っていました。ですから私はその事件を、つまり2019年の11月30日のその音がですね、混ざり込んだそのビデオダイアリーの事件をですね、雷鳴音事件と位置づけました。そして今回、つまり2022年6月18日のことですけれども、その雨の音がまたビデオ2種の中に混入してきました。繰り返します。私には全く身に覚えのない音でした。そして先の2019年の9月30日の音をですね、雨の音 A とし、そして2022年の6月18日の雨の音をですね、雨の音 B と比較してみるとですね、大変よく似ていると言いますか、酷似しているのがわかりました。ということで、今日の動画に入っていきますが、で、この2年半の間、私はその原因を探りました。が、わかりませんでした。全くわかりませんでした。ただ、雨の音が合成音のような感じがするところからですね、私は今、合成音ではなかったかと判断しています。あるいは、電子音。あるいはですね、例えば、マイクの中に混入した電子的な雑音ということも考えられます。が、しかし、どれも現実的ではありませんでした。つまり、私をして、私を納得させるだけに足りるような説明ではなかった、ないということです。ともあれ、百聞は一見にしかずと言いますが、つまりは、皆さん自身で聞いていただいてですね、そして、皆さん自身で判断していただきたいと思います。広し林、浜松市、ジャパン、September 15th, 2022. ビデオダイアリー、September 15th, 2022, by 広し林、浜松市、ジャパン。ビデオ日誌、2022年9月15日、林広しです。おはようございます。今日はですね、最初に皆さんに確認していただきたいことがあります。で、その前にですね、事件の経緯、経過について簡単に説明しておきます。去る2019年9月30日のことなんですけども、ビデオダイアリーを発行しました。その時のことなんですけども、そのビデオダイアリーの中にですね、私が全く身に覚えのない雷鳴と雨の音が混ざり込んでいました。全く身に覚えがありません。としか言いようがありませんよね。そしてその雷鳴の音といってもですね、そのように聞こえるかなというような音ではなくてですね、ドカーンと激しい音なんですよね。で、そしてそれに続く雨の音ということになります。ザザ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 ーとその音が入っていました。それが2019年9月30日の私が雷鳴音事件と位置づけている事件ということになります。それから数えたところですね、2度ほどかすかですけども、雨の音を聞くという事件がありました。
一度はそれからしばらくしてからですね、そのやはり何かの動画の中にですね、雨の音が入っていました。それはですね、かすかな音です。さささささ。まあ、そうかなと思えるほど、まあ、小さな音だったということですね。で、もう一度は2018年のね、4月に、それはビデオではなくてですね、直接私が耳で聞いたわけですけども、そのつまりですね、耳鳴りかな、こんな耳鳴りがあったのかなと思うような感じでその雨の音が聞こえました。その両者ともにですね、小さくて時間が30秒足らずだったと思います。短いです。で、まあそのかすかな音だったということですね。ですからその2回は除外します。ところがですね、2022年、今年ですね、6月18日、私がですね、詩を読んでいるときにですね、またまたその雨の音が混入するという事件が起きました。その詩というのはですね、2022年5月31日にですね、起きた事件についての詩でした。2022年の5月31日のことなんですけども、私の書斎の中をですね、小型の UFO がですね、最初の10分だけでも、まあ、とにかく、まあ、無数のって言ったら大変ですけど、60回前後のですね、まあ、数えたんですけどもね、その UFO がですね、飛び回るという事件が起きました。それを私は、六条間の奇跡事件と呼んでいます。で、その六条間の奇跡事件に基づいてって言いますかね、ついてですね、私は詩を書きました。そしてその詩をですね、6月18日ですね、ですから19日後にですね、18日後と言ったらいいのかな、19日後にですね、まあその、やはり、ビデオ代理の中で朗読しました。その6月18日付のビデオ代理の中に、その音が、また雨の音が入り込んでいたというわけです。で、気になったということはですね、この2つの音、最初の2019年の、9月30日の雨の音ですよね、事件の時に私のビデオ代理の中に混入したその雨の音と、そして2022年の6月18日にやはりビデオ代理の中に混入した雨の音と同じではないかと、それは聞いた印象でね、同じだというふうに、まあ、発表したわけですけども、しかし実際にはどうなのかということがですね、今朝気になりましたので、今日はですね、それを一番に比較、検証、確認してみたいと思います。で、共にですね、その前後に奇妙な事件が続いていたということは事実なんですよね。2019年はですね、9月に岐阜会で緑の開口事件などが起きました。そして10月に横浜会でですね、まあ私たちが勉強会を開いていましたら、私の背中側の窓をですね、写真をつなげてみると、小型 UFO らしきものが通過するという、まあ、奇妙な事件が起きました。そしてその翌月の2019年の11月30日に、雷鳴音事件が起きました。そして2019年、その翌月のですね、19年の12月に、今度また岐阜会で勉強会を開いていたんですけども、その時はですね、背中側に黄金色の六芒星が現れている事件が起きました。というようなことが続いているさなかに、雷鳴音事件があったわけです。そして今年2022年の4月に白い怪光事件が起きましてね、そしてということで5月30日に私がですね、その上の人にメッセージを書いた、そのメッセージに応じてくださってですね、5月31日に、つまりは六条間の奇跡事件が起きたわけです。そしてそれから18日後ですよね、6月18日に19日後なのかな、にその今言いました、またまた雨の音事件が起きたわけです。で、聞き比べていただくのはですね、つまりは、そういう中で事件、その雨の音が私の動画の中に入ってきたわけですけども、2019年の11月30日の雨の音を雨の音、えいとしておきます。そして、2022年の6月18日に購入してきた雨の音を雨の音、B としておきます。で、なぜそれが気になるかというとですね、つまりは、雷鳴音、いわゆる嵐の音、稲妻というのはですね、まあ、いわゆるヨハネの黙示録の内容と一致しているからです。で、なおかつ、ヨハネの黙示録っていうのはですね、まさに、まあ、地球滅亡の様相を表したような予言的な内容で、まあ、埋まっているわけですよね。まあ、それが、まあ、ヨハネの黙示録ということになるわけですけども、まあ、それと関連
しているもんですからね、どこか気になりましてですね、まあ、ずっと昨日から今朝にかけてね、まあ、時々考えて今朝ね、じゃあもう一度雨の音を確認してみようと、両方とも本当に雨の音なのか、あるいはつまりですね、外部から混入された、疑似的にね、あれ人為的に混入された雨の音なのか、それともパソコン自体の本体が持っている何かのね、故障による雨の音なのかってことなんですね。ですから、まあ、択一的にどちらもいわゆる、まあ、人為的に、まあ、混入させられ、混入し、いわゆる、まあ、した音なの、音なのかですね。あるいは、つまりは、まあ、パソコン自体のね、その、機能って言いますか、本体的な、まあ、その故障による雨の音なのかということなんですよね。で、今使っているパソコンはですね、マウス社の、いわゆる今からもう今年7年目になるんですけどもね、あのデスクトップのパソコンです。型番はですね、まあいいんですけども、まあ、あのかなり高性能のパソコンですけども、この6、7年の間ね、そうした事故というのは少なくともこのパソコンに関しては今のところまあ二度だけということになるわけですね。もう一回あったんですけどね、かすかな音。それはあの、まあそのようにも聞こえるかなというかすかな音だったもんですから、私はまあ除外していってますから、一度ね、それについての動画を作ったことありますけども、除外してきました。というような前提でですね、どうかその雨の音 A と雨の音 B をですね、皆さんにですね、聞き比べていただきたいと思います。最初に2019年の11月30日の雨の音 A。そしてつなげて、2022年の、6月18日の雨の音 B です。それをですね、交互に、まあ、10回ほど繰り返してみますので、どうかお聞きになってください。音量などはですね、私の声を基準にして同じ音量にしておきます。では、今日はここで失礼します。その後、昨日制作しました動画をつなげておきます。Bye for now. エジプト神話と、まあ、王徳ということになるわけです。この地区には絶対いませんね。これは、ね、支配、一つの島を取るのに、ね、支配するのに、二つの、まあ、すばらしい勢力が同居するということはありえないわけです。奇跡の中に、その未来を見た。その日、一つの島を取るのに、支配するのに、二つの、まあ、すばらしい勢力が同居するということはありえないわけです。奇跡の中に、その未来を見た。その日、その一つの島を取るのに、支配するのに、二つの、まあ、すばらしい勢力が同居するということはありえないわけです。奇跡の中に、その未来を見た。その日、その一つの島を取るのに、支配するのに、二つの、まあ、すばらしい勢力が同居するということはありえないわけです。奇跡の中に、その未来を見た。その日、その一つの島を取るのに、支配するのに、二つの、まあ、すばらしい勢力が同居するということはありえないわけです。奇跡の中に、その未来を見た。その日、In John's Apocalypse, thunderstorms are written repeatedly everywhere. The appearance of God and thunder or sound of intense storms are deeply connected each time. Many also have seen and heard flashes of lightning and sounds and peals of thunder.During their encounters with God. ヨハネの目次録の中には随所に雷鳴と嵐について書かれています。神の出現と雷鳴
もしくは激しい嵐はその都度深くつながっています。また多くの人たちが神との遭遇時に激しい雷鳴と嵐の音を耳にしています。広志林、浜松シティ、ジャパン。ということになるわけです。この地区の地域は確かに今は絶対いませんね。これは支配を一つにしまうというのに、ね、ここに来いという嵐の声ということになるわけです。この地区の地域は確かに今は絶対いませんね。これは支配を一つにしまうというのに、ね、雷鳴と稲妻の閃光ということになるわけです。この地区の地域は確かに今は絶対いませんね。これは支配を一つにしまうというのに、ね、7つの雷鳴音ということになるわけです。この地区の地域は確かに今は絶対いませんね。これは支配を一つにしまうというのに、ね、雷鳴の閃光と音ということになるわけです。この地区の地域は確かに今は絶対いませんね。これは支配を一つにしまうというのに、ね、雷鳴の大音響ということになるわけです。この地区の地域は確かに今は絶対いませんね。これは支配を一つにしまうというのに、ね、雷鳴の激しい音、他にも黙示録第4章の5には雷鳴と嵐の音、 Flashes of lightning and sound and peals of thunder とあります。広志林、浜松シティ、ジャパン。冒涜ということになるわけです。この地区の地域は確かに今は絶対いませんね。これは支配を一つにしまうというのに、ね、It was November the 30th, 2019 when I published a video diary. Strange noises of thunder and heavy rain were mixed in the video.It's a heavy thunder that I can't really understand. Why did such thunder sound mix? There's no consideration why and how at all. That thunder sound is exactly a mysterious sound. 2019年11月30日のことです。私は毎日ビデオ日誌を発行していますが、そのビデオ日誌の中に奇妙な雷鳴音と激しい雨の音が混ざり込んでいました。私には全く身に覚えのない雷鳴音です。なぜそんな雷鳴音が混ざり込んだのか全く見当がつきません。まさにその雷鳴音は謎の音ということになります。広志林、浜松シティ、ジャパン。今は絶対いませんね。これは支配を一つにしまうというのに、なかなか支配するのに、二つの座る勢力が同居するということはありえないわけですよね。まあ、要するに世界の神はそうして一つの一本にまとまっていくということになります。ですから日本の、ね、神話もね、いわゆる、まあ、シュメールの神話並びに、エジプト神話と、まあ、王徳ということになるわけです。この地区の神話は確かに今は絶対いませんね。これは、ね、支配を一つにしまうというのに、支配するのに、二つの座る勢力が
同居するということはありえないわけですよね。まあ、要するに世界の神はそうして一つの一本にまとまっていくということになります。ですから日本の、ね、神話もね、いわゆる、まあ、シュメールの神話あならびに、エジプト神話と、まあ、王徳ということになるわけです。この地球の神話は確かにないわけです。今は絶対コロワに支配、一つの島を取るのに、支配するのに、二つの、まあ、勢力が同居するということはありえないわけですよね。まあ、要するに、話を先に進める前にですね、2019年の11月30日の雷鳴音事件の3日後の2019年12月2日に発行しました動画をそのままご覧いただきます。この動画の中でその雷鳴音についての再検証をしています。まず皆さんにその雷鳴音をお聞きいただきます。3回繰り返しますので注意深くお聞きください。冒涜ということになるわけです。この地球の神話は確かにないわけです。今は絶対いませんね。これはに支配、一つの島を取るのに、支配するのに、二つの、まあ、悪い勢力が同居するということはありえないわけですよね。まあ、要するに世界の神はそうして一つの一本にまとまっていくということになります。ですから日本の、ね、神話もね、いわゆる、まあ、シュメールの神話あならびに、エジプト神話と、まあ、王徳ということになるわけです。この地球の神話は確かにないわけです。今は絶対いませんね。コロワに支配、一つの島を取るのに、支配するのに、二つの、まあ、ある勢力が同居するということはありえないわけですよね。まあ、要するに世界の神はそうして一つの一本にまとまっていくということになります。ですから日本の、ね、神話もね、いわゆる、まあ、シュメールの神話あならびに、エジプト神話と、まあ、王徳ということになるわけです。この地球の神話は確かにないわけです。今は絶対いませんね。コロワに支配、一つの島を取るのに、支配するのに、二つの、まあ、悪い勢力が同居するということはありえないわけですよね。まあ、要するに世界の神はそうしてが似て非なりと言いますか、どうもおかしいですね。ですから実際の雷鳴音と比較していただきます。今度は相互を交互に聞き比べてみてください。どうもおかしいですね。なるわけです。この地球の神話は確かにないわけです。今は絶対いませんね。これはね、支配。なるわけです。この地球の神話は確かにないわけです。今は絶対いませんね。これはね、支配。これはに支配。
然世界における雷鳴と比較してみるとですね、私の動画の中に入り込んだ雷鳴音はですね、自然っぽさがないですね。風音あるいは雨の音、その雨の音もですね、単一的で遠近感がありません。それに、まあ、あるべき雑音といいますかね、周囲の騒音のようなものもありません。響きもなければ、まあ、こだまもないということですね。つまり私の動画の中に入り込んだこの奇妙な、つまりは雷鳴と決めていいかどうかは分かりませんけれども、その雷鳴音はですね、合成音ではないかと考えています。つまり合成して作られた雷鳴音ではないかと考えています。その後に続く雨の音もですね、大変クリアです。このクリアなところがおかしいわけです。というのは、雨というのは連続的に遠近につながってますから、遠くの音、近くの音同時に入るわけですよね。ですから全体として聞くとですね、ぼやっとした音になるんですけども、それがクリアすぎるということです。このクリアすぎるという点が気になります。つまりデジタル音ってますかね、デジタルで合成された雷鳴音であり雨の音ではないかということです。まあ、あくまでも今の段階では推察ということになりますが、皆さんの判断はいかがでしょうか。もう一度その音を最後に聞いていただきますが、その前にこの音がどこで入り込んだかということですけども、今ご覧いただいているのはですね、私がですね YouTube にアップロードする前のファイルとして保管されていた動画です。その中にすでにその音は入っていたということですね。つまり YouTube にアップロードした後に入り込んだ音ではなくて、アップロードする前までに入った音だということです。これをどのように解釈したらよいかということになります。ではもう一度その音をお聞きください。支配するのに、勢力が同居するということはありえないわけですよね。まあ、要するに世界の神はそうして一つの一本にまとまっていくということになります。ですから日本の、ね、神話もね、いわゆる、まあ、シュメールの神話並びに、エジプト神話と、まあ、王徳ということになるわけです。この地球は絶対にないね、これは、ね、支配一つの島を取るのに、ね、支配するのに2つの、まあ、いわゆる勢力が同居するということはありえないわけですよね。まあ、要するに世界の神はそうして一つの一本にまとまっていくということになります。ですから日本の、ね、神話もね、いわゆる、まあ、シュメールの神話並びに、エジプト神話と、まあ、王徳ということになるわけです。この地球は今は絶対なくてね、これは、ね、支配一つの島を取るのに、支配するのに、2つの、まあ、いわゆる勢力が同居するということはありえない。
さらにこれからご覧いただく動画はですね、2019年11月30日のその2日後の2019年12月1日に発行した動画ということになります。つまり雷冥王事件のその直後に発行した動画ということになります。どうかご覧になってください。発表しましたビデオダイアリーの中にですね、雨の音が混ざり込んでいるというのですね、その指摘を視聴者の方よりいただきました。で、その部分をこれからお聞きいただきますが、特に音の激しい部分をですね、3回繰り返して皆さんに聞いていただきます。全く身に覚えのない音です。どうかお聞きください。冒涜ということになるわけです。この地区には絶対にね、これは、ね、支配、一つにしまうとおりのね、支配するのに、二つの、ね、勢力が同居するということはありえないわけですよね。まあ、要するに、世界の神はそうして一つの一本にまとまっていくということになります。ですから、日本の、ね、神話もね、いわゆる、まあ、シュメール神話、並びに、エジプト神話と、まあ、王徳ということになるわけです。この地区には絶対にませんね。これは、ね、支配、一つの島を取るのにね、支配するのに、二つの、ね、勢力が同居するということはありえないわけですよね。まあ、要するに、世界の神はそうして一つの一本にまとまっていくということになります。ですから、日本の、ね、神話もね、いわゆる、まあ、シュメールの神話、並びに、エジプト神話と、まあ、王徳ということになるわけです。この地区には絶対いませんね。これは、ね、支配、一つの島を取るのにね、支配するのに、二つの、いわゆる勢力が同居するということはありえないわけですよね。まあ、要するに、世界の神はそうして一つの一本にまとまっていくということになります。ですから、日本の、ね、神話もね、いわゆる、まあ、シュメールの神話、並びに、エジプト神話と、まあ、今お聞きいただきましたように、確かに雨の音なんですね。最初に雷鳴、そしてその後、イヤホンで聞いてみたんですけども、雨の音なんですよね。で、先ほども言いましたように、全く私には記憶もないし、身に覚えもありません。昨日そのビデオダイアリーを作ったのはですね、午後4時少し前だったかな。3時ごろだったと思います。で、それからね、近くのショッピングセンターに設定ますか、行こうということで、その前にじゃあビデオダイアリーを発行しておくということで、まあ、ある意味で慌てて作ったことは慌てて作ったという記憶はあります。で、先ほどですね、視聴者の方からそういう指摘を受けまして、雨の音ということでね、まあ、雨の音には敏感になってますから、まあ、一度聞いてみようということになったわけですけども、昨日のビデオダイアリーのですね、9分あたりからずっと雨の音が聞こえているそうです。今のところまだ9分から先ほどの音のところまでは詳しくは確かめていませんけども、先ほどの音の部分はですね、11分過ぎですよね。で、その部分から先ほどお聞きいただきましたような雨の音が聞こえてきたということになります。一体この雨の音はどこから来たかということなんですよね。普通ビデオダイアリーを作るときにはですね、背景に既存といいますか、既に作った動画の、をですね、そこに当て入れてですね、当て入れてもおかしいですね、つまりそこに入れてですね、そしてミュートと言いまして、音を完璧に消しておくわけです。まあ、そうしないとね、音が混ざるといいますか、二重になりますからね、それは間違いなく私やっています。そしてそれを見ながらと言いますか、まあ、見ていないんですけども、要するにその画面をが流れていくのをですね、まあ、ちらちらと見ながら、その私のビデオダイアリーを入れるという、まあ、声でね、音声で入れるというのが私のやり方です。で、もしその時にですね、雨の音、あるいはその雷鳴が聞こえていればですね、私の耳に当然聞こえているわけですよね。で、いつものようにマイクに向かって話す、そしてそれをレンダリングかけて皆さんに送った、それだけのことなんですね。で、よく聞いてみるとですね、雨の音以外は聞こえませんね。まあ、皆さん自身って言いますか、
お聞きいただければいいんですけど、もう一度ね、そのこの後に昨日 の, あのビデオダイアリーを、この後にということは今今日今話しているそのビデオダイアリーの後にね、後に昨日のビデオダイアリーの最初の部分から9分ぐらいからかね、そうしましょうか、9分ぐらいから12分ぐらいまでの間を皆さんにお聞きいただきます。でその中に、まあ、視聴者の方がご指摘なさってくださっていることはですね、雨の音が入っているということなんですよ。で私それ大変気になっているのはですね、私があの2016年の9月26日、そして10月28日に聞いた雨の音とですね、質的によく似ているということです。ただ9月も10月もですね、あの雷鳴は聞こえませんでした。9月はザーッと音です。そして10月はザザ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 というふうにランダムにこう乱れた雨の音でした。それからもう一つ気になっていることはですね、12月8日の夜ですね、まあ私その時に2人の中学生高校生に英語を教えていたものですから、その生徒を待っている時にイヤホンでその自分の YouTube を聞いていたんですよ。そうしましたら突然、まあ、先ほどお聞きいただいたような雨の音がですね、イヤホンを通してダダダーって聞こえてきたんですね、大きな音で。それでわーって、私は後で聞いたらワイフが言うにはわーって声を上げてたそうですけども、わーって声を上げてイヤホンを払った。そして雨って叫んだみたいですね。でワイフはその声に驚いて、まあ、ガラスを開ければすぐ庭ですから、ガラスを開けてすぐ庭に出て空を見たって言うんですよね。その時にもう満点って言いますか、星が見えたって言うんですよね。私もそれと同じ、ワイフと同じようにやはりガラスを開けて外を見てたと思いますね。雨は降ってませんでした。でそういうことが12月8日に実は起きていたわけです。それはあまり人にも話してないと言いますか、まあ、イヤホンに、ね、何かの音が混入したんじゃないのかなということで、まあ、その時はまだね、その、まあ、あの、まあ、はっきり言えば上の人のね、あの、まあ、まあ、仕業といいますか、そういう言い方したら失礼なんですけども、というふうには捉えていませんでしたからね、まあ、少し経ってからそのように考えるようになったということはありますけども、当時今思い出してみて、そんなことは考えませんでしたね。とにかく、ザーって突然イヤホンから音が飛び込んできたためにですね、私はそのイヤホンを手で払い抜けたのは覚えてます。あの、まあね、払い抜けたんですよ、パーンとね。そういうことなんですよ。まあ、それはそれなんですけども、そういう事件が実は2016年の12月8日に起きて、16日に今度はキンパラ、いいのかな、キンパラ君、H 君っていうのが子供が来ていましてね、うちの教室、その子は高校生だったんですけども、その高校生の H 君を教えているときにですね、その H 君が突然雨ってクソーって言ったんですね。クソーって言ったんですね。それでどうしたんだって聞いたら、クソ雨降ってきやがったって言ったんですよね。まああと、なぜそんなことを言ったかというと、まあ金原君が言うにはですね、つまりその傘を持ってこなかったから、帰りね、濡れて帰らなければならないという意味でクソーと言ったというのことを言いました。まあそれはそれなんですけども、そういうその豪雨事件というのが、まあすごい音だったみたいですね。鉄板にこうパチンコ玉を当てるようなバリバリバリっていう音だったっていうふうに、まあそのK君はですね、表現しています。それはあの証言集として、あの私 の, そのホームページの方に収録してありますから、興味のある方はどうかそちらをご覧になってください。で話を戻しますと、その12月8日にそういう事件が一回起きてるんですよね。でそれで、まあ、今日その視聴者の方からそういう指摘を受けて、まあ、どんな雨の音かな、何かの雑音だろうというくらいの気持ちで、そのなんて言いますかね、気があると言いますか、それほど深く考えないで聞いてみたんですけども、雨の音が入ってますね。しかも雷鳴まで入ってる。で、あの音はどこから来たかですけども、特にその、まあ、YouTube の、あの、いや、そのアップロードしているときに、その、ああいう音がですね、私の今のこの瞬間もそうですけども、今その背景の画像についての音声はミュートにしてあります。ですから全くゼロなんですよね。まあデジタル音声ですからゼロなんですね。ですから全く聞こえないはずです。で、それと合わせて今このような形で私が皆さんに声で話しているわけです。普通のマイクですよね。ですからそれはもうずっと同じマイクを使ってます。あのビデオダイアリーはね、時々あのボイスレコーダーに入れて、そのボイスレコーダーのマイクで入れた声をビデオダイアリーに流すときありますけども、基本的には今と同じような形でこのマイクを使って、まあ
話しているわけです。ですから雨の音が入るという隙というか隙間がないんですよね。で皆さんに、まあ、もう一度三度聞いていただいて、まあ、どのように、ね、考えられるかですけども、まあ、ちょっと不可解な事件なんですよね。ちょっといやいや大変不可解な事件ですよね。先ほどその音をですね、ワイフにイヤホンで聞かせてみたんですけども、ワイフも黙ってしまいましたね。というような事件、まあ、事件と言っていいのかどうかわかりませんけども、どうしてこんな音が入ったのか、どこから入ったのかということなんですね。しかも、まあ、もし どなたかのその YouTube が、それありえませんよね。まあ、アップロードするときに音が入ったということになるわけですけども、そしたらなんで雨の音なのかということになるわけですよね。雨の音でなくても、例えば自動車の音でもいいし、YouTube の、ね、動画の一部が、例えば音声が入ってたらのようなものが入り込んでもいいわけですから、音といっても、まあ、無数といいますか、無限大とは言いませんけども、無数分の1ぐらいの確率でしかないわけですよね。しかも雨の音というのは、一体何かということですけども、実はヒヤッとしましたね。音を聞いたときにヒヤッとしました。ということで今日のビデオでありこれで、まあ、一応終わっておきます。一応報告だけということにしておきますけども、もう一度この後にね、3度聞いていただいて、そして昨日のビデオダイリーをですね、9分前後からつなげておきますから、皆さんご自身の耳でですね、まあ、9分ぐらいから雨の音が入っているということですから、その音を聞いていただいて、今日のビデオダイリーはこれで終わりたいと思います。まあ少しお騒がせな動画かもしれませんけども、まあこんな言い方、ありきたりな言い方ですけども、私は一切そういう、そのなってますか、小細工と言いますかね、そういうそのインチキはしていません。本当に私は知りませんでした。本当に身に覚えのない、まあ、音ということになります。では今日はこれで失礼します。バイ。冒涜ということになるわけです。この地区には絶対いませんね。これは、ね、支配一つの島を取るのに、ね、支配するのに、2つの大きな座る勢力が同居するということはありえないわけですよね。まあ、要するに世界の神はそうして一つの一本にまとまっていくということになります。ですから日本の、ね、神話もね、いわゆる、まあ、シュメールの神話並びに、エジプト神話と、まあ、王徳ということになるわけです。この地区には絶対いませんね。これは、ね、支配一つの島を取るのに、ね、支配するのに、2つの大きな座る勢力が同居するということはありえないわけですよね。まあ、要するに世界の神はそうして一つの一本にまとまっていくということになります。ですから日本の、ね、神話もね、いわゆる、まあ、シュメールの神話並びに、エジプト神話と、まあ、王徳ということになるわけです。この地区には絶対いませんね。これは、ね、支配一つの島を取るのに、支配するのに、2つの大きな座る勢力が同居するということはありえないわけですよね。まあ、要するに世界の神はそうして一つの一本にまとまっていくということになります。ですから日本の、ね、神話もね、いわゆる、まあ、シュメールの神話並びに、エジプト神話と、まあ、エンキブルを殺したと、まあ、そこでその表現を、それを表現したのがミトラ像ということになるわけです。で、あのミトラ像というのはですね、つまりは王子にまたがって王子を殺しているのではなくて、その王子から短剣を抜いて王子の命を助けようとしているところなんですよね。その証拠にあのミトラ像の腕を見てください。全然力が入ってませんね。王子に短剣を突き刺すわけですから、かなりの力が必要だったと思いますよ。牛の皮というのは熱いですからね。しかしミトラは、まあ、なってますかね、どこか悲しげに空を見上げながら短剣を手に握っている、すなわちミトラは王子から短剣を抜いているという姿勢へとつながっていくわけです。つまりミトラは王子、つまり延期を助けたということになるわけですよね。はい、それはそうでしょうね。やっぱりね、お母さんが一応ニンフルサムですからね。まあ、そういう話もいろいろ考えていきますと、まあ、そのこれはそのちょうど今ご覧いただいている動画はそういう動画であるということです。で、今まあ、ちょうどたまたまね、今ご覧いただいているのはネルガル、左上がネルガルの像です。上の方からサソリ、ヘビ、犬が表現されています。そして中央がですね、これがミトラ像です。その下には
サソリ、ヘビ、犬が表現されています。左下がギリシャ彫刻ですね。まあ、そういう形でつながっていくわけです。で、右の方にはその家系図も一応紹介してあります。まあ、この家系図はですね、まあ、いろんなその説がありまして、順につなげていったのは、これは私の作った家系図ではありません。順につなげていくとですね、まあ一つのまあ家系図ができるわけですけどもね、まあこの家系図においても、レルガルはエインビルの息子ということになるわけです。で、話はずっとそれますけども、こうしたまあおじと父親、そしてミトラの関係を示したのが、つまりはエジプト神話ということになっていくわけですね。オシリスとね、まあ、いろいろあるわけですけども、で、息子がそのホルスと、まあ、そういうことになっていくわけですけども、そして最後はね、ホルスがおじをまあ死に追いやって仇を取るという、まあ、あのギリシャ神話、ごめん、エジプト神話とつながっていきます。そしてそれがですね、まあ、ウォルト・ディズニー、その前の、まあ、手塚治虫の話でつながっていくわけですけども、いわゆる、ライオンキングですね、ごめんなさい、につながっていくということにもなるわけです。すなわち、神々の神話というのは全世界的なものだということです。となると、日本の神話もその一部であるということになってくるわけですね。日本だけの神様がいるはずもないんです。日本だけに神様がいるということはですね、その神様に対する冒涜なんですよ、皆さん。こんなちっぽけな島にね、神様がいて、そのちっぽけな島だけの神様だなんてね、まあ、私たちは決めつけていますけども、まあね、まあ、それはその神に対する冒涜ということになるわけです。このちっぽけな島には、確かに、今は絶対いませんね。これは、ね、支配、一つの島を取るのにね、支配するのに、二つの大きな勢力が同居することはありえないわけですよね。まあ、要するに世界の神はそうして一つの一本にまとまっていくということになります。ですから日本の、ね、神話もね、いわゆる、まあ、シュメールの神話並びに、エジプト神話と、まあ、照らし合わせてね、照合しながらその検証していくとつながりが出てくるという、まあまあ、これは仮説の仮説ということになりますけども、要するにそういう方向性でいけば間違いないということですね。この前の勉強会でもね、どなたかが日本の神話をね、調べてるんですということをおっしゃったもんですから、私はシュメールの神話と対照させていくと謎が解けますよというアドバイスをさせていただきました。私もね、時間があればその辺をやってみたいなと思うんですけども、今のところ時間がないもんですからね、もうとにかく毎日忙しくてですね、今朝も4時半に起きて、まあ、ベッドの中で8時頃まで構成したり原稿を書いたりして、それから飛び起きてね、運動して、それから動画をアップロードして編集したりしていく、まあ、その間にまたね、構成したり、まあ、いろいろありましてね、もうバタバタ毎日が過ぎていきます。まあ、それはある意味でね、私にとっては大変ありがたいことです。と言ってもですね、家庭サービスはしなければいけませんので、まあ、今夜、まあ、これはね、今日の今時刻は午後ちょうど3時になるところですけども、で、検証ということになりますが、ついでながらといいますか、念のためにですね、ファイルの中に残っている昨日のビデオダイアリーのファイルをですね、もう一度聞いていただきます。これはアップロードする前のファイルです。しかしそのファイルの中にすでに雨の音が入っていました。ということはですね、雨の音はつまり制作中に入ったということになります。アップロードをするときに入った音ではないということですね。その部分をどうかお聞きください。次にその部分だけをですね、切り出して皆さんにご覧いただきます。皆さん、こんなちっぽけな島にね、神様がいて、そのちっぽけな島だけの神様だなんてね、まあ、私たちは決めつけていますけども、まあね、まあそれはその神に対する冒涜ということになるわけです。このちっぽけな島は確かにね、今は絶対いませんね。これはね、支配一つの島を取るのにね、まあ、支配するのに、二つの、まあ、勢力が同居するということはありえないわけですよね。要するに世界の神はそうして一つの一本にまとまっていくということになります。ですから日本の、ね、神話もね、いわゆる、まあ、シュメールの神話並びに、エジプト神話と、まあ、照らし合わせてね、照合しながらその検証していくとつながりが出てくるという、まあまあ、これは仮説の仮説。先の2019年11月30日の事件からですね、ちょうど2年5ヶ月後の昨日、2022年6月18日にも類似の事件が起きました。
やはりビデオダイアリーに私が詩を朗読している時のことなんですけども、その時奇妙な雨の音が入り込んできました。全く私にはですね、身に覚えのない音です。で、いろいろ調べてみたんですけどもね、その直後にワイフと2人で検証してみたんですけども、蛍光灯をつけたり消したりしてみてですね、つまりその騒音って言いますか、混入音に何か影響があるとあるのではないかと調べてみたんですけども、蛍光灯は関係ありませんでした。それからクーラーはつけていませんでした。扇風機もつけていませんでした。というような状況の中でですね、これからお聞きいただくような音が混ざり込んでいました。先の事件と関係があるのかどうかについては私には分かりませんし、また関係があるともないとも断定できないでいます。で、それをしばらく最後にお聞きいただきます。進むべき未来の方向を見せてくれた。人間はどこへ行くのか、その未来の方向を見せてくれた。広志林、浜名シティ、ジャパン。数万年先の未来の話かもしれない。数十万年先の未来の話かもしれないが、私はその奇跡の中にその未来を見た。その日、その午後、私の部屋の中を100機以上もの小型の UFO が飛び回った。私はそれを奇跡と呼んだ。まさに六条間の奇跡、ありえない奇跡が、その奇跡は私たち人間に、人間が進むべき未来の方向を見せてくれた。人間はどこへ行くのか、その未来の方向を見せてくれた。それが現実であれ、非現実であれ、それは物体として動画に撮影された。そしてその物体を私たち人間が見るところとなった。もちろんそれが何であるか私にはわからない。それらは神々の乗り物なのか、それとも神々の偵察機なのか、あるいは神々自身なのか、何であるにせよ一つだけはっきりしている。その物体は人間の英知をはるかに超えた物体であるということ。例えば、猿ヶ島の猿たちがスマートフォンを手にしたようなものなのだろうか、それとも空を飛ぶ鳥たちがジェット旅客機を遠くに見たようなものなのだろうか、あるいはカゴの中の小鳥が宇宙の写真を見たようなものなのだろうか。人間の歴史はたかだか数万年、技術的進歩にしてもたかだか数千年、あるいはこの数百年かもしれない。私の部屋の中を飛び回った物体が何であれ、その物体は私たち人間の英知をはるかに超えている。空間を自由に移動し、あるものはパソコンのモニター画面から飛び出し、またあるものはパソコンのモニター画面や
テーブルの板の中へと消えていく。大きさ、それに形も自由に変えているように見える。その飛び方も私たちが持っている物理学の常識を超えている。つまりそれが何であるか、その判断をすること自体おこがましい。私たち人間が持っている知識そのものが乏しい。その範囲でそのものが何であるかを判断することはできない。できるはずもない。ああ、できることがあるとすれば、その物体に驚き感動し、その向こうに神々の世界を垣間見ることだけだ。それは私たち人間にとっては希望ということになる。つまり人間の未来は人間の考えるような、つまり人間の届く範囲にあるということではない。人間の未来は人間の届かない遥か先の未来にあるということ。そしてその未来は数万年数十万年先の未来へとつながっている。その未来がその先にある。そう、私たち人間は今やっと歩き始めた幼児に過ぎない。何も知らない、何もわからない、そんな幼児。そう、私たち人間は今やっと小さなカゴから抜け出た小鳥に過ぎない。何も知らない、何もわからない、つまりはそんな幼児。そう、私たち人間は今やっと階段を上り始めた幼児に過ぎない。何も知らない、何もわからない、そんな幼児が。そんな幼児でも外の世界は無限に広く無限に高いことだけはわかる。そして心の世界は無限に広く高い。それが希望。それが私たち人間の希望。進むべき道は限りなく遠い。進むべき世界は限りなく広い。そして心の世界は限りなく広い。そして高い。それを知るのが私たち人間の希望。その一方で、すでに私たちが進むべき道を知っている人たちがいる。数千年前、数万年前、あるいは数十万年前に同じ道を歩いた人たちがいる。そういう人たちが赤子を抱く母親のように私たち人間を見守っているのかもしれない。幼児を指導する教師のようにそこにいるのかもしれない。あるいは若い人を見つめる老師のようなものかもしれない。あるいはもっともっとかけ離れた人たちかもしれない。が、悲しいかな、人間にはそれがわからない。傲慢で自己中心的、おごり高ぶっていて自分勝手、自分たちは完成された知的生命体と思い込んでいる。神々に勝るとも劣らない知識や技術を持っていると思い込んでいる。そして精神の完成度も神々と並んだと思い込んでいる。だから人間はバカ、本物のバカ。自分のバカさ加減がわからないから
本物のバカ、どうしようもないバカ。ああ、バカな人には利口な人がわからない。なぜなら自分がバカだから。ああ、愚かな人には賢い人がわからない。なぜなら自分が愚かだから。だから人間は繰り返し繰り返しバカのことを繰り返す。だから人間は繰り返し繰り返し愚かなことを繰り返す。が、それだけでは済まない。すでに人間は大量破壊兵器を手にしてしまった。その兵器が本当に使われてしまったら、この地球はどうなるのか。人間どころか、あらゆる生命体が影響を受ける。絶滅する。つまり、地球そのものが終わる。さあ、今がその時。今がそれを知るべき時。今がそのバカを止めるべき時。今がその愚かさから抜け出るべき時。それがわからなければ、今一度この動画を見てほしい。球体の物体が私の部屋の中を飛び回っている。これが現実、現実に起きていること。つまり私はその向こうに数万年、数十万年先の人間の未来を見た。これから先、人間が進むべき未来を見た。そしてその未来は限りなく広い、限りなく高い。そしてその心は限りなく深い。そういう人間の未来を見た。が、それは取りも直さず私たち人間が持つ可能性ということになる。その可能性こそが、つまりは私たち人間が目指すべき未来ということになる。言うまでもなく、今神々は人間に対して門を開いたということになる。さあ、あなた方人間も私たち神々の仲間になりませんか、と。そのありがたさ、その気高さ、そしてその優しさ、それは私たち人間一人一人の問題、私たち一人一人の選択の問題。私たち一人一人が自分で考えて行動すべき問題。そのためにも、まず私たち一人一人が謙虚になること。私たちはよくて猿ヶ島の猿、あるいはそれ以下かもしれない。頭を下げて教えを請うこと。私たち人間の知らないことは山のようにある。そしてそれらは深い海のように深く、この大宇宙のように広い。繰り返し、神々は私たち人間に門を開いた。さあ、あなた方人間も私たち神々の仲間になりませんか、と。そのありがたさ、その気高さ、そしてその優しさ。今こそ人間の私たちはそれに、その神の言葉に応えるべき時ではないのか。皆さんへ、ここまで詩を朗読したとき、
ここまでの部分の背景に奇妙な雑音が入っているのが分かりました。で、この雑音はどこから来るのかということで蛍光灯を疑ってみました。で、これからその実験をしてみます。注意深くお聞きください。今現在蛍光灯は消しています。現在今蛍光灯は消しています。で、これから蛍光灯のスイッチを入れます。蛍光灯のスイッチを入れます。マイクはそのままにしておきます。5、4、3、2、1、0。ただいま蛍光灯のスイッチを入れました。ただいま蛍光灯のスイッチを入れました。音量はボリューム300で同じです。音量はボリューム300で同じです。ただいま蛍光灯はついています。ではこれから蛍光灯を消します。蛍光灯を消します。蛍光灯を消します。5、4、3、2、1、0。今蛍光灯を消しました。今蛍光灯を消しました。クーラーは使っていません。クーラーは使っていません。となるとこの音はどこから来たかということになりますが、一度ここで再生してもう一度調べ直してみます。誠にもって奇妙な雑音、ホワイトノイズとは言えないような音が入り込んだということになります。去る2019年11月30日ですに入り込んだあの豪雨事件の時に経験した音が、それから2年半余り経った現在、再びこのように私の動画の中に混ざり込んできました。お聞きづらいという点は承知の上ですけども、この動画はこのままにしておきます。では今日はこれで失礼します。バイ。